周ラウンドを終えてみてコースの印象はいかがですか。コースの印象はまずグリーンの高麗グリーンというのと、まあ、去年と違って、まあ、ラフが、そうですね、短くて、まあ、ショットが、まあ、フェアウェイキープも肝心なんですけど、まあ、飛距離もまあ必要になってくるコースかなと感じました。ディフェンディングチャンピオンとして臨む今年の大会ですけれども、はい、意気込みを、意気込み、まあ、ディフェンディングチャンピオンと言われてるんですけど、まあ、そこは自分的には気にせず、まあ、もう一度優勝をという、まあ、意気込みで自分は、はい、やっていきたいと思います。まあ、大学4年生ということで、はい、そして最後の日本アマの可能性もあります、はいはい、まあ、本当にアマチュアとして、まあ、日本アマが、まあ、最後になると思うので、まあ、悔いのないように本当にもう4日間やりきるだけですね。ちょっとあの天気が心配ですけれども、ね、まあ、明日からの4日間に向けて最後に一言お願いします。はい、そうですね、まあ、大学4年生にもなって、まあ、まあ、これの試合が自分の中で、まあ、一番、まあ、思い出というか一番大切な試合なので、まあ、悔いの残らないように、はい、しっかり頑張りたいと思います。頑張ってください。ありがとうございます。